こんにちは、佐賀県武雄市のブルーラインです。今回皆さんに紹介したいのはここにかけてますけども、このアイテムは東洋エンタープライズのアメリカンカジュアルブランドであるシュガーケーンから今年2024年秋冬コレクションより新しくリリースされた新作のこのストライプ柄のワークシャツ、こちらを今回は紹介していきたいというふうに思っています。この東洋エンタープライズの倉庫の中には莫大な量のヴィンテージアイテムが大切に保管をされています。そのヴィンテージアイテムというのは主に1900年初頭から1950年にかけてアメリカに存在したヴィンテージアイテムというのがあります。そのヴィンテージアイテムを大切に保管をされているわけですけども、その中には、ジーンズだったりジャケットだったりコートだったり、またこういったねワークシャツだったり、そういったものを大切に保管をされています。そしてそのヴィンテージアイテムを研究いたします。どういった生地でできているのか、どういった縫製ができているのか、そして糸とかボタンがどういったものが使われているのか、そして年代はいつの年代のものなのか、すべてを研究いたします。そしてその研究した結果分析をして、今この時代にこういうふうに私たちに提供してくれる、今回のこのストライプ柄のワークシャツもアメリカに存在したヴィンテージアイテムを研究し分析して、こういうふうに作っていく、いわゆるヴィンテージレプリカなアイテムが今回のこのストライプ柄のワークシャツになるわけです。それでは詳しいことを紹介したいと思っているんですが、まずはこのね表面をこうやって見てほしいと思うんですが、こういったストライプ柄になっているんですね。このストライプ柄っていうのは実はこのドビー織り機と言います。ドビー織り機っていうのはいわゆる織り柄のことなんですけども、あのベースになる生地にこういうふうにね赤とか青とかっていうのが見えると思うんですけども、これは実は糸なんですね。糸、青い糸とか赤い糸をベースになる生地に織り込んでいる、こういうふうにね、いわゆる織り柄なんですね。これ触ってみるとゴツゴツで凹凸感がありますけども、この糸の表面が分かるような凹凸感がある。で、こうやってね、触ってみると先ほど言ったようにゴツゴツとして凹凸感があるわけですけども、このドビー織りの特徴というのは非常に肌触りの優しい生地になるという、あるんですね。ドライな着心地が実現できているのがのドビー織り機なんですね。非常にその、暑い夏でも着やすいタイプがこのドビー織り機の特徴になります。さらりとした着心地が実現できているということなんですね。それにもう一つこのドビー織機の特徴というのは通気性、風を通してくれるというのがこのドビー織機の特徴なんですね。暑い夏になってもこういったね風を通してくれて、いつまでもそのドライな着心地が実現できているのがドビー織機になる。でもう一つは吸水性とあります。吸水性というのは私たちが発散する汗を吸い取ってくれるというのがこのドビー織機の特徴になるわけですね。こういった柄になっています。さらに詳しいことを、まずは剣先の部分、こういった剣先がいわゆるこう尖った剣先になっているんですが、この剣先ね、襟の剣先の外側こういうふうにカーブになっている、こうわざとこういうふうにカーブにカッティングすることによってよりこの尖った剣先になっている、これがヴィンテージアイテムの特徴でもあります。ボタンを見ていくと、ボタンはこういうふうな黒いボタンなんですけど、昔ながらのこの猫目ボタン、黒い猫目ボタンで仕上がっているということですね。そしてワークシャツの特徴であるこのフラップ付きのポケットが両サイドについている。このフラップもこの逆にこの横になっているんですね。横のストライプになっている。ここも一つのデザインですね。こだわったデザインがなっているのがこのタイプになりますね。それでは実際に私がこれを試着をしてみてどんな雰囲気になるのかを見てほしいというふうに思います。私身長168センチ、60キロの体型で M サイズを今から試着をしてみてどんな雰囲気になるのかを見てほしいというふうに思います。そしてまたこの商品の詳しいことはこの動画の概要欄に商品ページのリンクを貼り付けてますので、ぜひそこをクリックしてみてください。今回は東洋エンタープライズのアメリカンカジュアルブランドであるシュガーケーンから、ドビー織りのストライプ柄のワークシャツ、こちら今回は紹介をしていきました。